パチョのエリア完璧で嘘つきな君は天才的な我が名は暴風竜ベルドラ。この世に4体のみ存在する竜種が1体である。メギド。神の怒りに焼き貫かれてメギド。メギド。メギド。
メギド。死ぬ。神の怒りに焼き貫かれた。メギド。メギド。メギド。
貫かれたメギド。貫かれてメギド。
にやっつけのメギドメギド無敵の笑顔だらすメディア知りたいその秘密ミステリアス抜けてるとこさえ彼女のエリア